メンタリズムラディオ by ロミオ・ロドリゲス・ジュニア。アジア最強のメンタリスト、私ロミオ・ロドリゲス・ジュニアがお送りするメンタリズムラジオへようこそ。このラジオ番組ではあなたのプライベートやビジネスで起こる様々なことをメンタリズムや心理術を使って解決していく番組です。大人の心理テストもご用意しておりますので、ぜひあなた自身の心理状態もテストしてみてください。リスナーの皆さんの悩みもどしどしお寄せくださいませ。どんどん解決していきたいと思います。さあ、では今回の悩みはこちらです。ロミオさん、こんにちは。はい、こんにちは。私は昔から恋愛がうまくいかなくて、すぐに相手と別れてしまいます。重いのか、相手からよく束縛が激しいと言われてしまいます。もう恋愛のことがよくわかりません。なるほどね。恋愛をうまくいくコツは何でしょうか。よろしくお願いします。リスナーネームミルクさんでございますね。はい、ミルクさん。なるほど、本当のね、恋愛っていうものですよね。まあ実はね、恋愛をするっていうのは難しいことはないんですが、そのね、皆さんのフォーカスしている部分がまず違っているんですよ。実はね、本当の恋愛ができるというのは、まず自分自身のアイデンティティをまず確立するのが初めてなんですよね。まあ恋は盲目とかっていうふうによく言われているんですけれどもね、なんて言うんでしょうね。まあ、若者に限らずなんですけれども、恋愛がうまくいかない人っていうのは、まあ、特徴がありましてね。まず、一つ目がですね、まず相手、その、まあ、付き合う相手とかですよね。その相手からの、その賛美とか称賛を得たがるんですよね。だから、好きだとか素敵とか愛してるよって口にしてほしいわけなんですよね。で、二つ目に相手からの評価が、気になるんですよね。ね、まあ、私のことどう思うとか、というふうに、まあ、尋ねるわけなんですよ。私のこと好きとか、私のどこが好きとか、というふうに、まあ、尋ねるわけなんですよね。で、その次にですね、こう、しばらく付き合うと、その、不安を感じるわけなんですよ。ね。で、あまり、こう、好きだというふうに、言われると、かえって不安を感じるっていう部分が出てくるわけなんです。そういう心理状態になるわけなんですよね。で、今度はですね、その、まあ、四つ目なんですけれども、相手の挙動からね、目が離せなくなっちゃうんですよね。だから自分のこと嫌いになったのではないかって、こう心配になってくるわけなんですよ。で、最後に、その結果として、まあ、非常に多いパターンとしては、交際が長続きしないとか、というふうになっちゃうということなんですよね。ね、こういった特徴を持って、で恋愛をするからっていうのは非常に多いんですけれども、これね、そのこういった恋愛のことを、アイデンティティのための恋愛というふうに言われているんですよね。で、これは相手の愛情を注ぐ、まあ、いわゆる他者愛ね、他者を愛するね、他者愛よりも自分を認めてほしいという自己愛の方が上回る恋愛傾向なんですよね。で、こういうのって、今、要するに、アイデンティティが発達していない状態なんですよね。で、これ、年を取ったら、このアイデンティティが確立していくかって言ったら、そうでもないんです、実はね、これはね。本当に経験と言いますか。まあ、言い換えると、自分自身に自分に自信がないわけなんですよ。で、この自信を補強するために、恋愛相手を利用してしまうという人間関係の、まあ、あり方なんですよね。だから、まあ、こういう人にとってはですね、恋人を失ってしまうということは、自分自身を失ってしまうことになるわけなんですよ。ね、そのために、その、自分が見ていないところ何をしてるんだろうとね、その相手の行動を疑って、ね、いつも不安を抱えることになるわけなんですよ。で、やっぱりその一方、自分自身自信がないわけなので、そのあんまり相手から好きだというふうに、こう、追われると、その気持ちを受け止めれないわけなんですよね。で、急に気持ちが引いてしまうわけなんですよ。だから、なんかこう、あんまり好きだ好きだって言われると、なんか逆に惹かれてしまうという人っていうのはいますよね。これって実は自分に自信がないわけなんですよ。ね。こういったまあ、いわゆる自分本位な付き合いっていうのは、要するに、まあこれね、恋愛感情とはまたちょっと違う関係性があるわけなんですよね。なので、ミルクさんがもしですね、この、
多分これ当てはまると思います。これは私が今言ったね、ことで必ず当てはまると思いますので、ここを改善しないといけないんですよ。で、本当の恋愛をするために必要なのは何かというと、こういったアイデンティティのための恋愛から抜け出すためには、まず一つ目には無条件性っていうのが必要になってきますね。だから相手に条件を求めずにありのまま相手を好きになろうとすることね、これ。で、二番目は相互性っていうのがありまして、で、自分のことだけを考えるのではなくて相手のこと、で、二人のことを考えるようにすることが必要なんですよね。で、相手の喜びを自分の喜びのように感じるわけなんですよ。で、3番目、これ防衛の消失なんですよね。防衛の消失、これつまりありのままの自分を相手に出すようにする、だから飾らない、作らないということですよね。で、4つ目に人生のパートナーシップっていうのがありまして、これ精神的に支え合う存在になるように意識するわけなんですよ。だからいいことも悪いことも、まあよく結婚式で、病気をしても、幸せの時も、すべて分かち合うというようなことがありますよね。これはまさにこれを言ってることですよね。で、5番目に時間的展望というのがありますね。だから今ではなくて将来の二人のことを思い馳せるようになるわけ。だから今、例えば会えなくても将来のことをしっかりと見据えて、その時ね、例えば今会えなくても、怒らないし、別に今大丈夫だよっていうふうに言えるような人間ですよね。で、将来のことを思い馳せた時にそれができるように、それを時間的展望ということですね。で、6番目に身体症状の消失っていうのがあります。これね、例えばドキドキするから好きとか、この緊張感好きとか、ワクワクするのが好きっていう時期を超えて、安心感と信頼感を持てるから好きというように移行する、この移行している自分を喜べるようになるというのが本当の恋愛をするために必要なことなんですよ。だからこの6つの条件というのが必要になってきて、この6つの条件にだんだん自分がなってきているなと思ったら、自分自身はアイデンティティのための恋愛ではなくて本当の恋愛をしているんだということを思っていただいたらいいかなと思いますね。どちらにしてもですね、この30代40代になってもね、50代になってもこのアイデンティティの達成に至っていない人っていうのはかなり多いんですよ、これね。だから自分の、まずは自分のアイデンティティをしっかり知って、で、自分の進むべき道はどこかという、葛藤を経験して、で、自分の心を定めた時に初めてその相手を献身的に愛するようになるためにそういう心理状態になれるということなんですよね。だからね、いくらね、恋愛で、相手を愛するとか、相手をね、その他者を愛してとか、相手のためにというようなことを口にしたとしても、自分自身がアイデンティティのための恋愛をしている限り、本当に他者愛っていうのはできてないってことなんですよね。はい。なので、後半でね、言ったこの6つの項目に自分自身がしっかりなるようにしていただいたら、本当の恋愛できるようになりますので、で、恋愛もうまくいくようになります。なのでね、ぜひ、このアイデンティティのための恋愛を抜け出して、しっかりと恋愛を、本当の恋愛をね、していただいたらいいかなと思います。はい、こんな感じでよろしいでしょうか、ミルクさんね。はい、ぜひ頑張っていただきたいなと思います。はい、では今日ご紹介する曲はね、ちょっと恋愛に絡んでちょっと切なくてね、でもいいも悪いもないのだからね、大丈夫だよと諭すような曲ですね。優しい歌声と曲調で、ぜひ過去の恋愛に思いを馳せながら聴いてください。泣くことないよ、泣くことないよ、思ってるほど人は弱くはないし、強くもない、泣くことないよ、いくつも
こと忘れられないこと忘れずにいることそれだけがたった一つの大切な希望なのかな泣いてもいいよ人は弱くはないし強くもない泣いてもいいよねああ by Romeo Rodriguez Jr. はい、ではいつものように大人心理テストやってまいりたいと思います。いつものようにですね、何の診断なのか言いませんので直感で答えてください。さあ問題、お泊まりデートの翌朝、聞き慣れない音で目が覚めました。あなたを起こしたのは何でしょう。お泊まりデートの翌朝、聞き慣れない音で目が覚めました。あなたを起こしたのは何でしょうか。 A 時計のアラーム、 B メールの着信音、 C 隣の家の生活音、 D 恋人の寝言。ね、お泊まりデートの翌朝、聞き慣れない音で目が覚めました。あなたを起こしたのは何でしょうか。 A 時計のアラーム、 B メールの着信音、C 隣の家の生活音、そして D 恋人の寝言でございます。さあ診断結果やってまいりたいと思います。今回のこの診断は何がわかるかというと、あなたの、のめり込み度ですね。のめり込み度です。この眠りっていうのは恋への陶酔を表します。あなたの眠りを妨げたものの正体からのめり込み度がわかるということですね。恋愛ののめり込み度です。 A の時計のアラームを選んだあなたののめり込み度は 30%。 時計は社会的なしがらみを意味します。恋をしていても仕事や勉強などやるべきことはきちんとやるタイプでしょう。このため自分では、のめり込んでいるつもりでも相手は寂しがっている可能性が高めですよということですね。では B メールの着信音、B のメールの着信音を選んだあなたはのめり込み度 60% です。あなたは邪魔されるのを嫌います。愛する人といるときは恋以外のことは考えないですね。反面浸り生きれないのなら恋のことは忘れるはずです。のめり込み度は高いけれど切り替えがはっきりしているタイプですね。次は C 隣家の生活音、のめり込み度 70%。 騒音で目が覚めてしまったあなたは気が散りやすいタイプ。愛する人と一緒にいる時でも他の異性が気になって仕方ないのかも。他情を自覚してできるだけセーブを。自分がされて嫌なことはしないことです。D の恋人の寝言、これのめり込み度 100% です。あなたは恋に全力投球する人です。寝ても覚めても恋人のことしか考えられなくなり、周囲の声も届かなくなりそう。一緒にいる時間を優先するあまり日常生活がおろそかになりやすいので気をつけましょうということです。はい、ありがとうございます。この番組では皆さんの悩みのリクエストをお待ちしております。ぜひあなたの悩みを当番組に送ってくださいませ。どんどん解決していきたいと思います。また次回のメンタリズムラジオでお会いしましょう。アジア最強のメンタリスト、ロミオ・ロドリゲス・ジュニアでした。では See you next mentalism。Mentalism Radio by Romeo Rodriguez Jr.